皆さんこんにちは、なるほど天です。今日もシースルーマッチ3で遊んでいきます。ちはるちゃんの490ステージ攻略いってみましょう。さあこれは、ああなるほど、ダイヤモンド採掘とブロック壊しをしないといけないですね。特殊ジュエル作ってからドカンっていかないと厳しいですか。さあ、お、これは爆弾できた。爆弾ともう一個組み合わせないといけない。こうして青でしょ。はい、おお、星ができた。悩みますね。これはこれで縦ライン回避しますか。でこれで下げて、あ、爆発しちゃった。お、これでいけますよ。はい、で壊しておいた方がいいんですかね。まあ先にこうした方がいいんですかね。おお、ドカーン、すごい破壊力。お、また星ができた。さあ縦消しておいて、はい、ドカーン。あと25回ですね。特殊ジュエルをどうにかして作っていきたい。はい、なんかありますかね。こうしてこれで下げて、はい、あー、これで作れるけど、こうして、あ、そっちにできちゃった。あ、でもこれでいける。あ、消しちゃった。おお、右下にダイヤモンドがある。ってことは、ってことですね。はい、これ壊して、はい、もう一回壊して、おお、あとどこですかね。これ爆発させますか。はい、下に一個あるんですかね。爆発させてみたいですけどね。はい、爆発。おお、あ、一個落ちちゃった。はい、お、来ましたね。さあこれで、あー、微妙。どうしましょう。あー、これでこう下げていって、あー、ひどい、ちょっとひどいなんてひどい。そんなバナナですよ。ちょっと、まあ今時そんなバナナって言わないんですかね。まあいつも言わないですか。さあこれ青と星でいけるでしょう。よし、いけました。ありがとうございます。ということで今回の動画以上とさせていただきます。他にもたくさん動画ありますので、よかったらそちらもご覧くださいませ。ではご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。